今回はユッケ風漬けカツオ丼です。甘めの漬けダレでご飯に合うように仕上げました。これはめぞ。最初にカツオに薄く塩を当てて10分ほど放置していきます。そうすることによって余分な水分と臭みを取っていきます。次に漬け丼用の漬け地を作っていきます。酒2杯、みりん 1.5 杯、醤油1杯を合わせて一度鍋に沸かしアルコール飛ばしていきます。10分ほど経ったらカツオの表面の水分をリードペーパーで拭いていきます。しっかりと水分を取ったらカツオをサイコロ状にカットしていき、漬け地に15分ほど漬けていきます。付け合わせの白髪ネギを打っていきます。打ったら水に5分ほどさらしてください。最後に丼に盛っていきます。ご飯と刻み海苔、先ほどのカットしたカツオ、青ネギと卵黄、先ほどの仕上がりネギとあたりごま、残ったタレを少しかけてお好みでラー油をかけてください。ユッケ風漬けカツオ丼完成です。